平成最後の日です。もうあと数時間になりました。平成31年、4月30日、2019年の4月30日水曜日です。困難救助隊というサイトは、結婚したい人もできにくくなってしまった時代をどうすればいいかということを考えたいということで作ったサイトです。これは残念ながら、平成から令和に続いてしまう課題です。私自身、21、2歳から51歳までが、平成時代だということで、本当にこの30年間、早くもないか、普通というのもおかしいか、なんて言いますか、私より20以上年以上遅く生まれた方でももうお父さんやお母さんになってる人もいるというのに、私は、結婚子育てという面では失敗というか、成就できておりません。私自身も、当事者として、本当に考えていきたいところなんですけれども、平成から令和に変わるということですけど、思い出すのはそういう昭和から平成になる時を思い出します。学生をさせていただいた時代でしたけれども、それから30年経ってしまいました。あの頃はアパートで、昭和天皇の大喪の礼ということで、自粛ムードで、テレビも、天皇陛下崩御の、お話、ワイドショー的な、ことをされていたと思います。テレビ東京だけは、懐かしい映画みたいなのをやっていた、なんていうのが、話題になったみたいな、記憶がありますが、そういう時から30年、本当いろんな彩りができたと思うんでしょうけど、今の私になってしまっていますが、でもそれでもこのサイトを立ち上げられたってことは本当に、希望だと思います。その中でも、とにかく令和になっても頑張りたいと思います。皆さんも頑張りましょうね。